はい、どうもソバルです。ヒットマンやっていこうと思います。ということで27クラブというミッションやっていきます。前回完璧な暗殺を駆使したんで、今回も完璧なる暗殺をやっていこうと思います。ではやっていきましょう。おはよう47。おはようございます。今回の目的地はバンコク郊外のヒマパンホテル。ヒマパンホテル、チャオプライヤー川に面した高級リゾートよ。ほう。メインターゲットはジョーダン・クロス、人気インディーロックバンドザ・クラスのリードボーカル。え、ボーカル殺すの？待望のセカンドアルバムを収録中よ。この男には一つ知られたくない秘密があるの。ほう。1年前ニューヨークにあるクロスのペントハウスで才能ある若手女優ハンナ・ハイムーアが転落死する事故があったの。はいはいはい。警察は事件性はないと断定したけど、彼女の両親は納得していない。クロスがハンナを殺し、父親の力を使って罪から逃れたと確信しているわ。億万長者のメディア王トーマス・クロスの影響力ね。もう一人のターゲットはケン・モーガン、クロス家の顧問弁護士である彼も同じホテルに滞在中よ。うん。彼はとても狡猾な男。ハンナ・ハイムーア殺害事件でジョーダン・クロスを無罪放免にした張本人なの。ハイムーア家は当然ながら報復を求めている。法で裁けないなら ICA が裁く。なんか一任するわ。なんか違くない、この殺しは。なんかちょっとね、弁護士殺すのはちょっと違う気がするけどな。マジか。でもこんなさ、なんか人の恨みみたいなのもやってるんだね。ちょっと裏ありそうだけど、なんかちょっとおかしくない？ではやっていきましょう。27クラブ。お金のためにこんなことも汚さないといけんか。バンコク、やだな、手汚すの。ケン・モーガンはクイーンスイートを予約しているけれど、チェックインはしていない。チェックインしてないんだ。レストランかその近辺にいるはず。うん。妙なことにジョーダン・クロスは彼が来ていることを全く知らないみたい。へえ、なんでだろう。クロスとザ・クラスのメンバーは3階のエンペラースイートに録音した。あ、なんか面白い帽子かぶってる。そしてなんといっても今日はジョーダン・クロスの27歳の誕生日。この年齢で多くのロックスターが死んでる。幸運を祈るわ47。わかりました。まあ、当たり前のように入るか。こんにちは、お客様です。この警備員の格好になったらちょっと強そうかもね。ヒマパンホテル、かわいい名前だね。まあ、とりあえず情報を得るか。あ、ボディチェックとかされないのかな。こんにちは。チェックイン。名前はトバイアスリーバーだ。ありがとうございます。こちらがカードキーでございます。あ、ありがとうございます。ホテルへようこそ。はい。よし、205室手に入れた。とりあえず205室行ってみるか。敵は結構、あ、あんなとこいんのか。とりあえず2階行くか。ここは入れないのかな？ミスター、ここはお通しできません。あ、そうですか。わかりました。ってことは右側から入るのか。205号室どこだ？マリキャからは見せてもくれないのか？ラウンジも閉鎖中なんだ。ああ、クロスケの連中かな。これは205号室じゃないのか。ここ占領でもしようってのか。いや、でもな、こいつ、いい格好してんな。みんな高いお金を払ってるのに、オーナーの息子が来たからってだけで。サワッディークラ。すまねえな、今ここ通せんだよ。あ、そうなんだ。厳しいお達があってさ。はいはいはい。あ、アプローチあるじゃん。ちょっとお話聞いてみるか。あの落ち着きのない奴は誰だ？もう一人のロックスターが？アベルデシルバだろ。ニューヨークのインディーシーンでダントツに最高なすごいドラマだ。うん。デス&タックスと、あとフラットアースソサイエティで叩いてたっけ？まあ、俺もトップ40ぐらいは聞く。そういえば、昨日ジョーダン・クロスのバンドのドラマーを辞めたろ。代役はそのデシルバなんだぜ。レコード会社が飛行機で連れてきて、俺、レストランのラウンジで会ってきた。マネージャーのバラットさんは後から来るってさ。デシルバにサインもらってこい。やるか。意味深いわね。ザ・クラスのドラマーが突然バンドを辞めたので、急遽代役として連れてきたのがインディードラマーのデシルバ。今はレストランのラウンジで迎えを待っているわ。都合がいいことにジョーダン・クロスはデシルバの顔を知らないし知らないんかい。二人の外見はそっくりよ。あ、そんなそっくりなの。
じゃあそいつを捕まえて服着替えるか。お前にサインはもったいない。紙袋にうんこ。29メートル先、こっち側か。おこんなか。いやあん中か。どう入ろっかな。何かしら入る方法があると思うんだよね。例えば着替えたりしてとか。カードキーを使う。これに、あ、ここは205号室なんだ。テレビをオンにする。なるほど、オフにするわ。あのこの前ヒットマンの、あ、なんかゲーム内の BGM で著作権違反食らったから、普通にだるいからね。でも音系は全部消します。ペーパーナイフ、こんなのがあるのか。で、あとは特にアイテムはなさそうだし。あ、外出れるじゃん。あ、ルームサービス呼ぶ。なるほどね。乗り越える。あ、ここから行けるのか。まあ、ルームサービス呼んでルームサービスに変装するか。ちょっと悪いけど、今すぐ補充してくれ。さあ一体誰が来るんだろうか。隠す場所ちょっと見つけとかないとな。あー、ここは隠せないか。こっちは隠せる場所。まあベッドルームまではさすがに来ないかな。進化溢れさせとくか。二人来るんか。二人はちょっときついぜ。お客様、フロントにお電話を。あ、はい、どうも。ミニバーの補充に参りました。ありがとうございます。補充お願いします。こちらですね。よいしょ。よし、で着替える。さあこいつをちょっと隠さないといけんから、まあ、こっち側にホイッと置いとけばバレないと思うんだよな。よし、はい、戻ったよ。え、顔バレてないの？マジ？お前さっきまで一緒に働いてただろ。嘘だろお前。立ち入り禁止区域について、いろいろ調べるもんあんね。はいはいはい。とても光栄なことに、この数週間、ジョーダン・クロスご一行、エンペラーズなんちゃらに、宿泊されるため、そのため、我々スタッフとクロスご一行を除く。ああ、だからあれだ、入れるんだわ、下側。俺、ちょっと行ってくるわ。で、そういえばさ、なんか下でさ、いろいろ回収できたと思うんだよな。それも持っていくか。ああ、でも中央はバレてんのか、これ。あ、でもなんかこれは回収できそう。ルームサービスに関しての情報があるわ。はいはいはい。ホテル社員の業務連絡、昨夜207のジャッキー・キャストン様からオイルスターの盛り合わせ、シャンパン、蜂蜜404で、電話受けて、そのいずれもお届けしていなかった。なんという恥、覚えておけ。悪い評価が広めるのであれば、関係者全員直ちに解雇する。207号室とデクシー・バラット様、なんかデクシー・バラット様のところに行くとき、なんかやったらおもろいかもな。よくわかりましたけど、これ入りすぎるとバレるな。あぶねえ、クソバレるとこだった今。カウンターとかはこれバレてるやついないっぽいけどね。さっきのスタッフ、ああいるなあ。危ねえ危ねえ危ねえ、まあ、特になんもないな。まあ普通にさっきの部屋行くか。あ、ここは入れるんだ。69m 先、向こう側か。オッケーオッケー。アプローチとりあえずやりに行くか。よーし、スタッフ入りまーす。ちょっとここは大
ち入り禁止区域だな。そうですか。引き返してくれ。すいません。言葉が通じるようで助かったぞ。ここもダメなの？ここもダメなんだ。ここも入っちゃダメなんだ。あ、出てきた出てきた。やべ、確かに似てるわ。確かに似てるわ。こいつに話しかけられてる。お手伝い君。こいつに話しかけられないかな。で、デクシーバラットはいつ迎えに来るんだ。わかりません。俺はただの荷物運びなんで、先にスタジオへ上がったらどうすか。いやいや、押しかけみたいに見られたくない。待つよ。うん、忘れられてなきゃいいな。ゲストスタッフに変装できねえかな。うわー、これ入る。まあ、ずーっとあそこにいんのか、こいつもこいつで。なるほどね。こいつをどうにかしないとな。上の階に行ってなんか入れたりしないかな。これはいけませんか。おい、仕事中なんだぞ。あー、カードないんすよね。上のやつにはバレてるから、これ行くのはむずいか。こっちからちょっと行ってみるか。結構高い階層に行けば行こうと何かアイテムありそうだけどね。うわー、すげえ綺麗なフロア。うわー、めっちゃ綺麗。いいなこれ。お客さんか。え、何これ、玉みたいなのがある。うーん、どうやって入るんだあそこ。ただこれ以上上の階はなさそうやな。ここでルームサービス呼んでも意味ないからな。あいつのあの警備の目をかいくぐってどう入るかだよな。いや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 、違うってチャド、今ホテルにいるんだよ。どこのって決まってるだろう。暇パンだよ。ザークラスがアルバムを出。こいつやったらワンチャン着替えられる。ちょっとやってみるか。おおおおお、どこ行った、どこ行くんだお前。よし、ストーカー。何ストーカーって。適正区域。え、どういうこと、こいつ適正なの。ちょっと服返して。何適正区域って。こいつはまた違うのか。こいつはまた違うのか。なんか別のやつ暗殺しちゃったんだけど。適正区域、ストーカーだからか。追っかけみたいな、ゴシップ狙いの追っかけか。反応でちょっと気絶させちゃったけど。わ、どうすればいいんだあいつ。あー、こいつに着替えられねえかな。カードキー持ってねえんだよな。だからやっぱり自分の部屋からどうにか入っていくしかないのか。あれ、こっからさ、向こうに移動できたりする、もしかして。あ、いけそういけそう。で、登る。あ、なんか入れそう、ここ。映れない、これ。あ、捕まる。オッケーオッケー。で、登る。すげえ腕力。あー。結局、同じとこなんだよな、これはこれで。逆にちょっと1階部分行ってみるか。なんかまだあったよね、これ。あの、庭師みたいなのもいるわ。で、ここに侵入はどうだ？よくバレねえな。このエリアは立ち入り禁止だ。って、おい！そこで少し待って。その場から動くな。動くな！動くなよ！やべ、バレた。やべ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 、うわー、バレちゃった。嘘だろ。あれ入れないんだ。やっぱりちょっと警備員に
警備員の格好にならんといけんな。え？お前何してるん？ほんまに。あー、盗聴器でも仕掛けたこいつ、もしかして。その可能性あるな。え、キモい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 。ガチキモいってこいつ。ストーカーだったら入れる。ワンチャンしてみるか、あいつ芝居って。こいつちょっとやってみて、適正区域っていうのがどういうことなのかやってみるか。まあ、キモいな。一旦こいつでやってみるか。やべ、しまうとこね。ここでいいや。で、これ一回下降りてみよう、試しに。どうなるか。適正区域ってなった場合、どうなるんだろうね。これって。全員やべえっす、これ。全員やべえっす。全員やべえっす、これ。超バレてるっす、これ。こいつ。嫌われ者だわ、こいつ。進化溢れさせてみるか。あ、二人来るのは聞いてない、二人来るのは聞いてない、二人来るのは聞いてない。お前は下がっていいぞ。ったく、何なんだよ。勘弁しろや。誤報だったよ。オッケーオッケー。お前は先下がってくれ。よし。で、ホテルマンに変装。で、こいつをどっかにしまっておきたいな。しまえる場所は冷蔵庫もないから、うまく遮隔切るように。ここやな。よし。これで多分入れるはず。すいませんね。私ちょっと一回下行ってきます。これでいけるんじゃないの？さすがに。おい。私入るで。ライアンがケーキを持ってきてくれたが、休憩時間まで終わってない。アイテムはなさそうだな。まあとにかくクロスは毎晩部屋でその録音を聞いてるんだよ。殺害するわ、さすがにやばいな。いや、ご苦労さん、また後でね。なるほどね、こういうことか。お、気づいた気づいた。こっちで封印できればワンチャンいける。はい、こんにちは。あいつらお前に何やーべ。デシルバじゃないね。マジか。同情すいません、すいません、許してください。ダメっすね、追跡されてるか。どちら様でしたっけ？この野郎知ってるか？すいません、戻ります。おー、じゃあむずいって。で、さっきはさすがにね、物音鳴らしちゃったっていうのが問題だったから、それは絶対控えよう。殴る音は結構やっぱでかかったね。あ、ターゲットいるね。で、ここにコイン投げよう。おい、誰だ、投げたの。当たったら危ないじゃないか。いや、そんなことないですね。で、変装して引きずる。まあ、多分ここに置いとけばバレないと思うけどね。よし、オッケー。あと結構顔バレしてんな。よし、こっちから上行こうか。いいのか分かりませんか。はい、ハローアベル。意外と顔バレてる。すぐにアベルって言われたわ。で、この上か。いい感じ、いい感じ。ハロー。どう
感が悪いな。あ、そうなんだ。立ち入り禁止なんだ。こっちから入っちゃダメなんだ。あれどうやって行くんだっけ、向こうまで。これもしかして登っていかないといけないタイプ、ちょっとだるいな。じゃあで、この階で、危ない危ない。もうこれ走っていくしかねえ。ここには入れないわよ。あ、了解です。すいませんね、出てきます。危ねえ危ねえ、怪しまれるとこだった。これ下から行かないといけないタイプ、もしかして。向こう側か。とりあえず行きますか。一回外出て、レッツゴーって感じが。あ、こっち側だわ、確か。で、これで、あ、さすがに入るんじゃないの？よう、アベル、元気か？よし、アベルです。あ、上にいるね。捜索中っていうのはちょっと怖いけどね。で、シルバさん、どうも。ハロー。すげえな、有名人やな。超有名人でびっくりしたわ。で、シルバさん超有名人じゃん。あれがジョーダンクロス。あ、いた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 、ジョーダンクロス。ほらほらほら、ハロハロ。来たで。シルバさん、調子は？素晴らしいね。本当によかった。超暗殺できるじゃん、こいつ、今から。上誰もいないし。よう、お前何しに行くんだ？ここまで侵入できたの熱いな。でもなんかすごい心もとないけどね、なんか殺すの。なんか飲むのか。あんた誰だ。あ、そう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 、クエンティンの代役か。代役です。アベルデシルバだろ。はい、助かった。こっちだ。了解です。ドラムを演奏する。いいねー、来てるよ来てるよ。まだ殺さないよ。いくらでもお前を今殺せたけど、まだ殺さないよ。どうだね、よろしく。はいはい、よろしく。まだいつでも君は殺せるけどね。セーブしとこう。なんかずっとピッってなってるけど、なんだろうこれ。ああ、そこまでドラムまで行けってことか。オッケー、演奏しちゃうよー。みんな、アベルデシルバだ。クエンティンの代わりに来てくれた。はい、ドラム準備 OK。 よし、じゃあまずはそうだな、ドラムの前に座ってざっとお手並みを見せてくれ。オッケー、見せちゃおうかな、俺のドラムさばきを。どんな感じなんだろう、こいつ上手いんかな、ドラムも。すげえ、ヒットマン何でもできんな。本当にプロフェッショナルやな。信用を勝ち取っていくわけだ。うわ、すげえ、今の超クール。超クールだった。そして実はマシーンだったとか言わない。確かにキルマシーンではあるな。一緒に来てくれないか。オッケーオッケー、見せたいものがある。お、見せてくれるんか。行きましょう行きましょう。すげえ、友好関係が出来上がってる。ガチ有能やな47。本当のアベルはこんなのはできなかったかもしれんな。なあ、その雰囲気悪くてすまんな。うん、アイスのやつ、クエンティンが抜けたことまだ怒っててさ。うん、だからまあ、アイスが悪くても気にしないでくれ。すげえ、めちゃんこボディーガードいるじゃん。きっちりやってる。そのうち機嫌を直す。うん、それは構わない。どこへ行くんだ。アトリウムの屋上だ。話がある。他の奴らには聞かせたくない。死に関わるからな。わかりました。だからこのボディーガードうぜえな。ただ二人きりになった瞬間殺せそうだね。監視カメラに、やべ、監視された。マスコミの、なんか偉い人。あ、屋上で二人きり釣ったろ、お前。ここか、屋上。
場はしばらく閉鎖します。クロス氏がプライベートでご利用です。はい、プライベートで使うんで、お前らも消えろ。上流階級の仲間入りというわけね。本当に上流階級よ。ニューヨークに戻ったらデクシーと話してみるといい。はいはいはい。マネジメントはどこがやってるんだ。小さなエージェンシーだ。ほとんど無名の。あんたは聞いたこともないだろう。昔の同級生ってところか。友達のよしみで手が切れないとか。ありがちだからね。な、あんたの腕ならもっと上を狙えるぜ。ほう。ところで、今温めているプロジェクトがあってさ、まさにあんたの領分じゃないかなと思ってんだ。ソロ活動か。ああ、それを考えてる。頼れるドラマが欲しいところだ。パートナーではない、うん、雇われメンバー。急に呼び出されても役目をこなせる人間。ああ、興味あるか。それが俺の仕事だ。嬉しいね。まあゆっくり考えてくれ。結論はニューヨークに戻った後で聞かせてもらうから。話してよかった。あれがケン・モーガンよ。あ、ケン・モーガンもいるじゃん。して企業フィクサー。あ、殺しのタイミング失ったかも俺。待って、今思ったんだけどさ、ダブルキル狙えなかった今の。ちょっともう一回やってみていい？今絶対ダブルキル狙えたよ。押してダブルキル。今いけたね多分。ちょっと行こうぜ。他の領分じゃないかなと思ってんだ。ソロ活動か。来るでこれ。考えてる。頼れるドラマが欲しいところだ。行くぜ。相手三人見たか？ギタリストの。いやー狙えなかったか。剣毛眼よ。弁護士にして企業。狙えなかったか、ダブルキル。ターゲットダウン。次は剣毛眼よ。いや、ちょっともう一回試させて。ちょっと今のね、いけそうだった。いや、もうちょっと偏差打ちしなくていいな。多分本当に真下通ったところだな。あのガラスのところを通った瞬間に剣毛眼と芝居たら多分勝てるでこれ。さあガラス部分狙っていくよ。欲しいところだ。パートナーではない。雇われメンバー。急に呼び出されても役目をこなせる人間。ああ、興味あるか。それが俺の仕事だ。嬉しいね。まあゆっくり考えてくれ。結論はニューヨークに戻った後で聞かせてもらうから。話してよかった。いや、いけるかこれ。やっぱりクロスがやったんだと思うか。いやー、狙えねー。むずー。何度でも殺すよ。今だ。これどうよ。行け行け、弁護士もろともしねえ。いやマジで惜しい。え、なんかボディーガードみたいなの。うーわマジで惜しい。これ偏差打ち必要やな。ここだ、行け。うわ惜しい。めっちゃ惜しい。いや無理なのかこれ。無理なのか。何度でも殺すよ。ここだ。いやダメだな。ダメだな。殺せねえな。もう諦めよう。あいつはもう死んだ。何度でも何度でも。ただちょっとアベルのままだとまずそうだな。他のやつの服装になった方がいいかもね。わ、すげえ人いる。こいつはこのままお休みできない。クロスさん、デクシーバラットよ。録音を手に入れた。息子さんが説得に応じてくれたからよ。私が処分すると言っておいたわ。あそこまでこぎつけるには多少骨が折れます。お、 F1 情報。あなたの使い当ての伝言をフロントに残しておいた。ごきげんよう、デシルバさん。ケンモーガン？あらあら、あなたいつも超一流の弁護士を使い走りに使ってるの。いずれにせよ、値段は2倍になったわ。ちょっと中を覗いてみたくない。元夫が何人もいると利用したくなるよね。だからさ、単純に中を。あなたのことがあまり…あー、この中になんか面白いものがありそうだね。私は今、あなたと話しているというだけで息子さんの信頼を裏切ってるの。だから全額払って。なんかあるかな。あ、金庫がある。ラジオをオンにする。いろいろある。ペイントパスコード。そういうものがあるのか。本当のクライアント。あー。なるほどね。さっきの女ってことか。女が本当のクライアントなんだ。
でもこいつ殺してもしゃあないからな。ラジオをちょっとオンにするか。一旦ちょっと待ってな。誰か気づかねえかな。ボディーガードみたいなやつ気づかねえな。来てほしいけどね、ボディーガード。こんな格好なんだ俺。さっきのボディーガードどっか行っちゃった。あ、ボディーガードが入ってくるかもこれ。ボディーガードに変装してみるか。よし、これで入ってって、で BGM をオンにする瞬間、よし、ジョーダンクロスの用心棒になったわ。よし、これでオフ、オフになってんね。オッケーオッケー。あぶね、結構顔バレてるかもなこれ。とりあえず用心棒、うわすげえ、もう同じ顔、同じ顔みたいなやついるわ。これはバレないよ。で弁護士くんどこ。あーでも結構顔バレしてんな。下までとりあえず行きたいねこれ、気づかれないように。意外とバレてないんだな。最近どうだ。このまま下降りたらとりあえず任務完了かな。キッチン、キッチン人多いな。危ない危ない危ない、危ねえ。思いっきり走って通り過ぎれねえかな。で、これ階段どこだ。やべ、迷子になってるって。超迷子になってる。事故か、事故か、他殺か。探りかけられてんね。すいません、皆さん、ま、迷子になりました。超怪しまれてます。あー、やっと下降りる。オッケーオッケー、降りよう降りよう。大丈夫かな。で弁護士さんどこ。下か。さあどう殺してやろうか。ちょっと捜索されてるのめんどいね。いたいた。オッケーオッケー、捜索は、追跡はとりあえず打ち切った。いたいた。結構顔バレしてんだな。あれ、あなたまさか剣王だ。そうだ、レンガって二つなの。キース・マッケンジーです。ニューヨーク州南地区連邦検事局のキース。チェルシー・ウィットモアの裁判で弁護に立たれたでしょう。あんな大胆な戦術を使う方は初めて見ました。この横のボディーガードみたいなやつになったらもしかしたらめっちゃ近づけるかもね。貧満病のため責任能力なしと無罪にした。あれは天才のひらめきですね。なるほど、つまり君は私に犯罪の片棒を担ぐなと説教しに来たわけではないと。正義は金より大切で、その正義のために戦う自分がいかに高潔でご立派かを自慢しに来たわけではないと。とんでもない、連邦検事局はあくまで踏み台ですよ。政府の給料じゃハンプトンに別荘は買えます。金の亡者の弁護士ってわけだ。キース君だったね。一度うちの事務所に電話をくれた。ああ、なんか信頼勝ち取ってるねキース君。何か力になれるかもしれない。ありがとうございます、後ほど必ず。
キース君の格好になったらもしかしたら近寄れるんじゃねえか。キース君、お前ちょっとでもアプローチ入ってないからな。弁護士君どこ行くのかな。どこかのタイミングでちょっとこのボディーガードに変装して殺したいね。あ、これは今着きました。さすがにバレるか、ここで暗殺したら。あー、結構人混み多いな。感触を起こしてバラット城を賢明な選択からそらしかねない。そのことについては考えなさい。当然そいつだ。君は内外に片付けるべきものもの際はっきり言うが、準決勝だけの別のコーチに変えるのか。別に焼いてない。なんでそんなにしょっちゅうホテとテニスなのかって。いや、このボディーガードになりてー。どこかでチャンスがあるかもしれんからな。お、情報入手した。ここに来た目的は何なの。すまないが問題がなければここを少しの時間借りたい。仕事がいいか。わかりました。なになに。テープの内容、ジョーダン・クロスは女性と喧嘩している様子を録音された、死亡した恋人ハンナハイムーアだったらしい。どうやらクライアントの予定は、予感は合っていたようだ。はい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 、まあ、いろんな情報が手に入ってる感じが今。こいつのちょっと移動先が気になるな。で、他の情報もなんかなかったっけな。はいや、はね、他のなんか、部屋とかルームサービスに関して、バラット。今回の目的は、バラットではないんだよね。バラット、バラット。バラットって誰だ？デグシー・バラット。こいつかな？404号室に行ったらなんかワンチャン会える説ないかな。いや今のやれたか。まあしゃあない。ちょっと今のは難しいわ。この弁護士がどこ行くかによるんだよな。トイレか何か行ってくんねえかな。もし手榴弾が飛んできたら身を挺して守ってくれたりするのか。飯食いたいのか。これは随分風変わりな。ナマズをエシャロット、唐辛子、タイバジルと一緒に細かく刻んだものです。牛肉と野菜に添えて出します。素晴らしい。頑張ってくれてるよ。うん、なんだ。気にしないでくれ。わ、ちょっとボディーガード近いかも。お部屋待ちなのか、ずっと。どっかでやるタイミング見つけねえとな。ずっとこれループしてるっぽいな動き。腹を引っ込めろ、うん、こんなにつけてたらバレそうやけどね。そろそろどこかでチャンスがあると思うんだよね。あ、ループしてるわ、こういう動きが。いや、もう動きこいつループしてるって。なるほどなるほど。何かしらちょっと毒か何かもらないとな。キッチンスタッフになれるかな、これ。キッチンスタッフになれれば毒とか置いてないかな。あ、炭酸飲料か。ミスターボディガード、
殺虫剤か何かあればいいんだけどね。なさそうかな。ここにも特にそういった危ない代物はなさそうだね。うわー、殺すのむずー。いくらでも殺人の方法はあるけど、スマートに殺したいよね、スマートに。まあ、まだ散策できると考えて、ちょっと4階行ってみるか、もう1回。あ、なんかある。これやってみるか、アプローチ。なるほど。昨夜ジョーダンクロスの録音スタッフが酔ってクイーンスイートに押し入り、部屋中散らかしていったそうよ。はいはいはい。メイドが大急ぎで掃除しているわ。だからケンモーガンと彼の護衛が外で待たされているのね。なるほどね。これはチャンスかも。スイートの掃除が終わり次第、従業員の一人がモーガンを部屋に案内することになっているわ。その従業員があなたでもいいわけ。そういうことね。やっちゃおうか。接待するか。めっちゃバレるよなこれ、さすがに。 VC 待った方がいいかもね。 VC、 部屋のカードキーは使うために買うものだと思い込んでるんじゃない。わあ、いつどうやって変装しよっかな俺。一度でいいから、ああいう連中と入れ替わってみたい。ホテル従業員の服を、まあなんか服手に入れるだけだったら、でもこいつの服じゃないとダメそうだよな、奪うんだったら。あいつの服じゃないとダメそうだよね、アプローチかかってるし。怪しいな。だから男らしく受け入れるのが最善だろうな。追い先短いばあさんだしさ、辛いよな。お、移動するね。コインがまだ2枚あるか。誰か調べてこい。奪われたコイン、最悪や。ネズミだ。奴らは妙な音を立てる。おい、誰のいたずらだ。ふざけんなよ。いやー、ダメだな、なんかぐちゃってるぐちゃってる。やれねえかな、さすがに。いやー、無理そう。難易度高ないこれ。こいつどうやるんだ、どうやってこいつを始末するんだ。もうラストコインだわこれ。ラストコインでこいつを気づかせて、よし、これで行かせよう。いや、違う違う違う、お前じゃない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 、お前、裸のおっさんじゃない、裸のおっさんじゃない、お前じゃない、お前じゃない、お前来ても何もないって。勘弁してほしいぜマジで。お前来ても何もないんやって。ちょ、もう一丁。ほら。お前じゃない、お前じゃない。え、まずじゃあ、どんどん人消していくか、これ。気のせいだった。あ、裸から始末していくか、とりあえず。もう一回来い。ペット。カムハウス。カムハウス。ほっ。バレませんように。ちょっとずつ、ちょっとずつ減らしていこう。ちょっとずつ減らしていくわ。私にお任せを。分かったよ。ちょっとずつ減らしていくよ。で、あと一人。ちょっとずつ減らすよ。なんか人減ってんね。で、君もこん中に。あ、フルってなってる。一回下ろそう。
よし、じゃあこいつも。よし。で、副月中。悪いね。仕事なんだ。こうやって徐々に減らしていくタイプだったか。お前も入れとくか、一応。こいつも中に入れとこう。完璧。で、これ上に行くけど、こっちかな。お邪魔しました。あ、モーガンにお話しするか。そんなに顔漏れてないね。よしよし、ギリギリセーフ。マジで危なかったけどね。ああやって消していくんだ、どんどん。オッケー、じゃあご案内しますよ、モーガンさん。モーガン様だろ。私はいつになったら部屋に入れるんだ。先ほどの不行き届きは誠に申し訳ございませんでした。クイーンスイートの準備が整いましたので、こちらへどうぞ。思ったよりは早かったな。結構案内したまえ。はい、案内します。こちらです。どちら、スイートルーム。表門から行くとやばいから、裏門から行こう。こっちから行った方が良さそうだね。地獄のスイートルームに連れてってやるよ。どう殺してやろっかな、こいつ。楽しみで楽しみでしょうがねえ。裏口からどうぞ。すいません、こちらですね。鍵がありませんでした。こちらって入れますかね。あ、入れません。やばいやばいやばい、超やばいとこ。ゴミみたいなとこ案内してるって。やべえやついる、やべえやついる。この諦めない姿勢は偉いわ。あー、仕事が終わんねえ。やってもやっても終わんねえ。さて、こっちです。ごめんなさい、やっぱこっちです。こういう問題じゃない。裏口必要だって、これ。でも表もんな、顔バレすんだよね。それせっかくだしね、スイートに案内したいですわ。顔バレがだるいっすね。これ走っても来てくれんのかな。モーガン先生、早くしてください。足遅いですよ。あ、こっちから入れる。こっちから入れますわ。ごきげんよう。左から行った方がいいな、これ。そんな？ちょっと待ってくださいね。そうかい、なるほど。男のメイドにドキドキする俺って変なのかな。顔バレしちゃう、顔バレしちゃう、顔バレしちゃう、顔バレしちゃう。そいつは面白いな、本当に。なんだ？やばい、2枚投げちゃった。2枚投げちゃったよ、コイン。もうコインないよ。でもこれナイス避けじゃない。ですね、スイートルームはですね、どちらですかね、これ。あ、すいません、迷子になりました。こっちですね、モーガン先生。こちらです。次これ上かな。あ、こっちだ。例の話の続きをしよう。でもやっぱりずっとボディーガード追っかけてくんね。こっちですよ。ちょっと大変だけどね、階段登んのね。遅えよこいつ。あいつずっと酒持ってるしな、あのボディーガード。よし、笑顔でチップ弾んでもらえよ。わがまま、偉そうやな、さっきと打って変わって。はい、モーガン様のお通りですよ、皆さん。スイートルームへご案内。結構ちょっと顔バレしてるやついんね。こちらです。こちらです。お気に召していただけるかと。クイーンスで点検させる。はいはいはい。なったな。ブルジュアルアラブには及ばんが、どれ一回り見てみよう。見てくれますか？あの女にはバレたくないね。モーガン先生、点検してください。
どうなるんだろうね、こいつ。え、こんな広いところに住んでるってこと？こいつ、え、ここが全部こいつの部屋なの？ああ、これが見えるか。シミだ。あ、やっぱりな。掃除します。掃除したまえ。はい。手抜きはいかんよ。ごめんなさい、ごめんなさい。何このシミ、結婚やろ。オッケー。こいつ、絶対壮大な殺し方してやろう。なんか持ってたっけ？ブリーチングチャージぐらいか。おお、すごい。執務室みたい。あ、汚れてますね。はいはいはい、わかりました、わかりました。うん、埃が積もっているぞ。え、ここの客室清掃というのは確かにマシになった。腹立つこいつ。このゲーム、こいつを殺したい子をどんどん出してくれてるね。すいません、すいません。あぶねえ。ああ、よかった。こいつ鬱陶しいな。掃除係何しとんねん。あ、掃除します、掃除します。よくやったわ。モーガンにはくつろいでもらいましょう。よし、ここでくつろいでもらおう。なんとかしたまえ。はいはいはい、わかりました、わかりました。くっそ、こいつ絶対殺す。あ、うんつんの？さて、犯行の現場だ。グラウンドゼロ、ここは念入りに点検しておこうか。清潔そうには見える。心地よい匂いだ。これはジャスミンかな。そうです、うん、ジャスミンです。掃除させやがって俺のことをよ。よし、綺麗さっぱり。両ターゲットダウン、出口に向かうのよ。よし、引きずってちょっと片付けとくか、見つからない場所に。よいしょ。気持ちいい。洗い流してやったぜ。すでにお前もやっとくわ。二人一緒に仲良くいよっか。起きたら死体があんの、怖。さあ、このまま避難しようかな。避難先はここね。オッケーオッケー。いやー、楽しいですね、このゲームは。いろんな殺し方ができて。で、下はこっちか。ちょっと時間かけちゃったけどね。やべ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 、危ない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 。元気よく歩いてたから今ちょっと積みそうになったわ。これ不法侵入なの、ここ。こっちから行くか。その制服かっこいいな。でしょ。あ、じゃあ船乗って帰りますか。では、何かあったら言ってくれ。皆さんお疲れ様でした。勝ちました。最後ちょっと花火あげたるか。これすらも違法なものじゃない説あるぞ、これ。こいつが持ってるもの全部違法じゃないじゃん。しょぼ。しょぼ。めっちゃしょぼかったわ。大爆発するかなと思ったけど。よし、ミッションコンプリート。弁護士とボーカル殺しました。
久々にムービーで47見たな。偶然とは思えん。できすぎてる。トーマス・クロス誘拐の数時間後、口座から数十億ドルが消失。息子の死は巧妙な罠ね。誰かがハイムーア家を動かし、 ICA に息子殺しを押し付けた。影のクライアントか。うん。誰かが金を得た。契約も完了した。問題でも。政治に無関心なのは知ってるわ、47。でも ICA は中立なの、常に。誰の手足にもならない。それに初めてではない。イタリア、モロッコ、パリ、いずれのケースにも共通するのは第三者からの情報よ。これは間違いなく巨大な陰謀の一部よ。つながりが見えない。今はね、正体をつかむのは時間の問題よ。この影のクライアントを追えと匿名が下った。そういう話か。誰かがゲームをしているの、47。知りたくない？相手は誰か。はい、ということで影のクライアントがいるらしいね。そいつをじゃあ次回殺そう。お、すげえ手に入った。基本的に俺事故死だらけだな。あの、いろいろとさ解除したからめちゃくマスターレベル上がった。おお、ゴルビッタ、おお、6いった。おいしい、いいね、いいね。あ、警備員スタートとかこれすぐ攻略できるんじゃん。はい、ということでね、まあ、今回も完璧な暗殺できたんじゃないでしょうか。あ、ちょっと少ないけど時間かけすぎちゃったね。ということで、ヒットマン、ジジイでした。